疲れ。お疲れ様です。カメラマン。はい。カメラマン。はい。なんで女なんだ今日は。うん、君は何なの会社の。プランナーです。もう寒いんだろ。寒い。寒くないです。寒くないです。はプランナーで現場管理やったんだろ。あ、そうです。今日は一緒に現場本社の職人さん周りやって、モザイクかかった職人さんで、前ちょっと出て結構人気出てさ、はい、でヘルメットかぶってなかったんだわ、ちなみに。あ、はい。で俺はまあそれ注意しんかったの。はい。しんかったっていうか、まあその人に言ったのは管理が悪いんだねって、うんうん、あなたが悪いんじゃないですねって、はい、めちゃくちゃいい職人さんだよ。明るくてお客さんともめちゃくちゃ受けいいし、いつもちゃんと仕事の報告もするし、はい、めちゃくちゃ受けいい職人さんなんだけど、やっぱ塗り替え道場はヘルメットかぶってないなってネットで見られるねって、うん、まあだってプランナーの管理が悪いんだねって言ったら、じゃあ管理怒っときますねってその人に言ったら、はい、めちゃくちゃいいこと言ってる。いやあの子すごい頑張ってるから、お前じゃなくてもう一人のプランナーだよな、あの子すごい頑張ってね、お客さんとも一生懸命やって、俺ら職人にもねすごい手足のようにね管理が動いてくれるからいい子だから、もうほんと注意しんでくださいと、はい、俺きちんとヘルメットかぶるでって、はい、って言って、うん、まあ、多分その女の子もこの動画見て涙流すんじゃない今。うらないさー大好きですって言って泣いてるんじゃない今。そうですね。今今日ヘルメットかぶってるのが新年の挨拶で、はい、見てみようか。はい。ヘルメットかぶってなかったらもうその人が泣くことになるぞ。な、はい、お前もだな。もうお前はこの件の管理者だろ。はい。そう、かぶってる。かぶヘルメットかぶってると思う。かぶってると思います。はい。きれいにしようなやと思う。はい、いいじゃん。材料もきれいに並べてな。はい、しっかりやっとくな。足場っていうか。はい。まあね、あの視聴者の皆さん、まあ、俺も行って、ね、まあ、一応30チーム、40チームぐらいの人その職人さん、そういう中で、なかなか現場も行かないけど、はい、撮影とか嫌いね。大体みんな俺が来ると嫌がるんだ。嫌がるんだろ。来てください。いや。足場から馬乗りになってそこで暴れるで終わったのよ。はい。塗ったばっかりさ。お疲れ様でーす。おー、ヘルメットかぶってるじゃないですか。また急にですか。さすがですね。あれ感動したもんね、俺は。何ですか。え、なんか、はい、あ、管理が悪いんだねって。ああ。気にさらないねって。管理が毎日現場来て口酸っぱく言ってないもん。ね、管理が悪いんだねって言ったら。俺が悪いんだよ。まあ、俺一回頑張ってるもんね。カブトラブが悪いんですよ。いやでもね、さすがだね。タナコブタカタさん。え？狭かったでカブタカタね。そうそう。裏がね。そうそう。ね、そうそうで結構コメント欄に書いてあったよね。ヘルメットかぶれとか。そうです。ね、ヘルメットが。コメント欄あれだったよね。どうなんですか？あれ出て。え？モザイクかかっとるけど。もうバレバレです。バレバレ。バレバレ。失礼でした。バレバレです。お前で撮るだろうと思って。もう消してますよ。いやあの動画本当に結構職人さんためになったって言ってね。俺は結構あれ内容良かったしさ。俺は職人なんし。俺今日、まあ実はこれあのね撮影許可撮るところで、うん、あの節さんとも話したんですけど、まあ、毎日朝とね帰り、まあ、それは当たり前なのかもしれないけど、その当たり前のことがきちっとやっぱできる。で工事の今日こういうことやりました、ああいうことやりましたです。はい、で毎日説明するでしょ、はい、昨日いい職人さんだよって言って、それって大事なことじゃないですか、はい、やっぱそういうの心掛けてるんですか、お客さんが喜んでないように。僕はもともと喋りなんで知ってます。喋るですよ。カメラ回るであの3割カットぐらいだけどもっと喋るからね。視聴者の皆さん、あ、でもそうですね、よう喋る、喋んなくても喋るじゃん。喋れないですよ。でもこれでいいね動画あったね、仕事へのこだわりの部分のやつね、撮ったやつ、あれすごい良かったじゃないですか。
で今日もヘルメットかぶってるもんで、びっくりしました、びっくりしました、絶対かぶってないもんと思ってさすがですね、ここはしましょうけどちゃんと養生しようからねこれでどこに並ぶぞと思ったけど、レシーやっぱ養生しとるね、カットしてるぐらいこの足が、いやいや、これはいいでしょ、足の足が、全然それがいいでしょそれでアンチコムでいいからバカだわね、あれおかみちゃん、その段取りしてさ置きっぱなしにしとったじゃあ、ベランダ行こうっていうやん、出し入れしてるしね、はい、まあちょっと電信暇なんですけど、なんかまた改善とかありますか、やっぱ厳しいこういう時代に、まだ材料の話になるんですけど、屋根のシーラーね、うん、マイルドシーラー、マイルドシーラーいいの、うん、2駅1駅で、めっちゃ怪しいのがあるんですよ、あの新しく出た、いや、新しくはないんですよ、そんなには、はい、これもうみんな、僕らの周りでは使い始めて、なんか1駅はあんま良くないじゃないですか、通常は結構いいですか、これがいいんです、もうモニエルガールでも使えるんですよ、そのシーラーは、で普通1回塗ったら、うん、今のシーラーと、うん、なんか吸い込んでて白くなりませんか、はい、あれならんですよ、一応浸透型なんですけど、はい、あの銅膜型のシーラーではないんですけど、はい、膜は若干張るんですよ、せやもんで、うん、上塗りが止まりやすいし、うん、材料も少ない、ああそうそうですね、きちんと、はい、結局上塗りが吸い込んでっちゃうと、そのあれですよね、材料を減らせるじゃなくて、吸い込んでちゃうと色ムラが出るもんで、3発4発入れなあかんみたいな感じになっちゃうと、規定量のもう2倍3倍ぐらいになるんだよね、そうそう、本当は規定量が例えば、まあ、屋根だったらどれぐらいあるのかな、1棟が30平米から50平米ぐらいだよね、だけど実際にもう屋根ってあのスレートとかもう状態が悪いと吸い込んで色ムラになっちゃうもん、色ツヤピチッと出そうと思うと20平米とかしか塗れん時あるんだよね、下塗りきちっと入れてかんと、それでね、あのそういうシーラーを使うと耐久熱も強くなるんですよ、あ、マジですか、はい、やっぱり吸い込みがない分その分一番にきちっと、で、一液でそんなにあのめくれが発生するとかそういうのないですか、はい、そういうわざわざ画像を撮って、すごいね、やっぱうちの職人さんレベル高いでしょ、羨ましいと思うね、塗装屋さんがね、これだけの、うん、これだね、何でも使えるんですよ、そう、モニエルでもいけるって、そうモニエルでもいけるし、これいいかもしれないね、ハイパーフェクトベスト強化シーラー、ニップでね、あの塗料にはあのモザイクかけてくださいあのニッペさん、あのもし案件でお金いただけるなら話しますよねモザイク取りますのでこれ本当におすすめですよ、これまたこれ本社のねプランナー入ったので、はい、もともと緑点だったからね、はい、あ、知ってる、YouTube で、いや、こいつ見てない、出てないよ、出てます、あ、ちょっと一回2回ぐらい、はい、あ、モザイクなしでありです、あ、モザイクありで、はい、あ、マジか、何で出た、職人にいた時に、俺と、あ、マンション、あ、そうか、はい、なんか僕この場に入りたいな、顔出し OK? 顔出しはダメですか、顔出しダメです、いいえ、いや、これあの社内のレクリエーションで流れるその動画、別に YouTube じゃないから何ヶ月ずつだ、半年、半年現場行った、はい、あと1ヶ月ぐらいだ、まだそうですね、はい、あ、よく見とるね上手だなと思って、あ、そう、1ヶ月で、はい、やっぱ女の子だなって、いや、女の子っていうよりも丁寧だなって、いや、考えるなって、あ、そうですか、もうすごい分かるんですよ、ちょっと1回ぐらい週末かしいですか、ね、おー、女の子やって嫌だ、嫌だ、多分ね、誰もやりしたくないって言うんだよ、もう自分の仕事があるもんね、多分ね、あの時女の子って言うまで、うん、他の、そうですか、他の子で言うことかな、あ、それ言ってくれたらいいですわ、職人としてやっとるのか、うん、サラリーマンみたいに毎日ね、うん、5時までになったら金もらえるぐらいのつもりでさ、はい、そうだもん、もう人間ね、あれだよ、たわけばっかだ名古屋弁で言うたわけまだまだね、いろんなまだまだ職人も磨かなかったし、まあ、だけどヘルメットもかぶっとるしね、まあそれは当たり前っていうか、民間って結構そういう人多いもんね、やっぱヘルメットで傷つけたりするんでね、ああそうそう、逆にね、こういうところなんかこうやって塗るもんで、これコツンってやったらもう、後ついちゃうもんね、ほんでここはまだうん、上は高いもんで、うん、もうこんなとこなんてもう、あ、そうかそうか、まあそこは考えながら、今日はじゃあさんが他にもなんかないですか、塗料でなんかこれ面白いよってやつ、最近面白いんじゃない、いっぺん見てみたい、またあの言いますわ、また、ね、ちょっと今出てこんもんね、今日マスクしとるけどモザイクなしでいいんじゃないですか、
え？いいっすか？いや、マスクしてる。マスクしてる。元あの。ええ格好しておきますわ。事前に言ってくれやね。あの セブロ着て脱ぐんですけどね。本当にも。ああ、待ってね。うち本当にまあいい職さん。ポールで。何も言ってくれやもんだけど。ちょっと格好で。また電子ちょっと暇なんで、あの外壁とさん見積もりないもちょっとお値打ちで頑張ってあの提供しようと思ってね。愛知、三重、岐阜。まあちょっと離れとっても行けたら行きますんで、ぜひ声かけてください。あとあの外壁塗装の今マッチングってやってるんで、あの一般のお客さんと外壁塗装のマッチング、あ、まあ、募集してますんで、まあ、そちらの方も見てください。で、まあ今それサイト立ち上げて作っとる段階だから、まだあの募集段階なんで、あのぜひそちらの方も登録お願いします。またいでーもう2回目で慣れてますね。Yeah.